い、こんにちは、森です。今日はですね、ガスガス 100F、まあ、以前に作った、ガスガスっていう車体に、エープのエンジンを積んだバイクなんですけども、これのエンジンをボアアップして、キタコのボアアップキットを使うんですけども、オイルクーラーの取り出し口が2個ついてます。でそれにね、どうしても液パイが干渉するんで、そこを切るんで、ついでにプリチャンバーをつけます。実はね、このバイクね、もううちのお客さんが欲しいって言ったんで、売却しました。で今回はね、そのお客さんからの依頼で、ボアアップしてちょっとパワーが欲しいっていうのと、まあ、プリチャンバーつけて欲しいっていう依頼があったんで、両方やりたいと思います。このバイクは普通の燃料タンクのところはダミーになってます。でこのエアクリーナーボックスのところにアルミの燃料タンクを作って仕込んであります。で取り出し口がね、ちょっと下の方に来るんで、負圧ポンプでキャブまで送ってます。ボルト類を外して、ワイヤー類を外して、これでもうエンジンが降ります。ただ、ここまではね、すんなりいったんですけど、エンジンが降りない。これね、まあどうしてもね、こう前もダブルチューブになってるんで、こうクリアランスが狭いんですよね。で、どうやって下ろしていいかもうしばらくやってないんで忘れてしまってて、で、だいぶ悩んだ結果、まあ最終的には降りたんですけども、ちょっとしばらく悩んでる姿をお楽しみください。エンジンをばらすときは、こういうイゲタに組んだ 2x4 を作っておくと便利です。で、今回はね、キタコのボアアップキット 115cc っていうのを使います。メッキシリンダーなんでフルアルミですね。でこういう丸いものをね、縦向きに掴むときはこのネジザウルスが便利ですね。このネジザウルスっていうアイテムはね、こう舐めたネジを頭を挟んでね、つまんで取るっていうアイテムなんですけど、まあ舐めたネジはほぼ取れないですね。ただしこういう縦向けのネジをね、挟んだりとか、ネジをグラインダーにかけるとき、縦向けに挟むときに便利なんで、まあ、そういう使い方ならおすすめです。ピストンのクリップを外すときは必ずね、こういう紙かウエストを挟んでおきましょう。クランクケース内にね、シーピンが入ると大変です。
パイをつけようと思ったらね、やっぱこのオイルクーラーの取り出しが当たります。なんでここをちょっと切って、逃げを作るんですけども、せっかく切るんでね、ここにちょっとプリチャンバーをつけます。ペーパーのオス型とメス型を作ってみました。これね、なんか YouTube でペキパイを作ってる人のやり方を見てね、真似て作りました。はい、今ね、旋盤でこのテーパーの軸を作りました。で、まあ、どうするかというと、これをプリチャンバーの太い部分にするんですけど、ここがまあ池になってね、合わないんですよね。なんで、プレスでここにこの細い方をグッと押し込んでテーパーにして、でここにこう合うように、テーパーの形にしようかなと思ってます。ただうまいこといくかわからないん でもしかしたらね、これを短く切っとかないと綺麗にテーパーにならないかもしれないです。あと炙らないとね、これが割れるかもわからないですね。とりあえず一回炙らずに、プレスしてみます。思ったよりもうまくいきましたね。で、最初にね、使おうと思ってたパイプだとこの状態でちょうど良かったんですけど、もう一個太いパイプにしたかったんで、内側のテーパーだったやつを作って、でこれでね、ちょっと縮めるような感じですね。一個太いパイプを縮めるような感じにしました。はい、こんな感じでね、バッチリです。まあまあ初めてにしてはこんなもんでしょう。でもね、実はこうやってね、2個割れましたね。まあ、押し込みすぎるとこうやって割れます。さて、一回エンジンかけてみます。今回の作業は 100cc から115までボアアップして、でプリチャンバーをつけてみました。でこれでね、どれだけ乗り味が変わったか乗ってみます。やっぱりね、低速の出足が良くなりましたね。でプリチャンバーをつけた効果だと思うんですけど、息継ぎが随分マシになりましたね。どうしてもね、こうフォーストのキャブシャッテになるとね、低速で息継ぎしてここって壊れるんですよね。まあその辺の対策になってる、なってますね。ノーマルの時はね、平地でダニエルできなかったんですけど、この仕様だと平地でダニエルすることが可能でした。
で高めのステアケースなんですけど、やっぱりエンジンがねパワー出てる分だいぶ登りやすくなりましたね。で最近ね TY クラシックのレビュー動画もやりましたけど、まあ、比べるとねこっちの方が車体はいいですね。やっぱりフルサイズの280のトライアル車レーサーの車体を使ってるんで、全体的な足回りとかねバランスはいいです。で対してシルコの方なんですけど、まあ、あっちはねやっぱりエンジンが125なんでトルクがもうちょっとこれよりもありますね。でどっちかっていうとね向こうの方がこうドロンとしたエンジンなんで多分扱いやすいですね。このマシンはねやっぱりちょっと回転を上げないとこうしんどい感じなんで、こういうね斜面の中でもこうガンガン回していく感じになります。でこのぐらいのねステアケースなんですけど、斜面からねこっからだと割と急なんでこの高さ上がるのしんどかったんですけど、115にしたらまあなんとか上がる感じになりましたね。もともとねめっちゃ楽しいバイクやったんですけど、これでさらに楽しくなりましたね。以前作った時の動画もあるんで、よかったらねそっちの方も見てください。